わあ、これはすごいですね。台風19号、あ、これ動画？動画ごめん。いや、いいっすよ、いいっすよ。ね、19号の影響の台風19号は土曜日、月曜日、土曜日でしたっけ？土曜日、日曜日から4日後ぐらいか、今。すごい。ここはなんともないんだけどね。奥多摩湖、ね、台風19号跡です。